年上も年下もそんなにこだわりなく仲良く付き合っていける、とても過ごしやすい会社です。人を基本ということで、従業員に優しい会社だと。先輩方も優しくて、可能性がたくさん詰まって、温かみがある会社です。社員一人一人が、会社の屋台骨になっている。すごくいろんなことやりやすい仕事、会社だと思います。私たちは不動技研工業です。不動技研工業株式会社は1964年創業。経営方針の柱は人を育むこと。行動指針はチャレンジ、現場主義、そしてスピード。さまざまな事業を展開し、より高い技術力で価値あるものを作り出しています。私が所属しているケイソー制御設計課では、火力発電所の監視や制御を行うためのシステムの設計などを行っています。火力発電所の設計を通して、自分が学んできた技術を活かせると同時に、誰もが安心して電力を使用する世界を目指した社会貢献につながると考えたからです。自分は今火力プラントのボイラー関係の設計に携わっていて、その中では重要な機器の燃焼装置の詳細設計を行っています。チーム一丸となって一つの目標を達成させるところ、そこに自分はすごくやりがいを感じていて、特に自分が設計したもの、これ完成した時はものすごく達成感があって、次につながる自信にもなっています。私が所属しているシステムグループでは、社内の IT インフラ整備や自社製品の開発業務を行っています。女性が働きやすい職場だと思います。私も結婚しているんですけれども、結婚しても出産しても働き続けることができる会社です。現在の育児休業取得率は 100% となっていますし、時短制度があるので、職場復帰後も就業時間を短縮して働いている方もたくさんいらっしゃいます。ものづくりの設計に興味がある方、基礎学力がしっかりと身についている方、言動に一貫性があってコミュニケーション能力のある方、そしてユーモアのセンスがあって明るい方をお待ちしています。